そうだよな。勝てるかもしんないもんな。可能性薄いけど。どっちみち殺されるんならやるだけやった方が気持ちよかろう。お前たちでは無理だ。え？あ？ん？ピピコロ！お主がどうしてここに？奴の後をつけてきたのだ。あいつともう会ってたのか。そういうことだ。そこの二人と言っても奴は倒せん。え？この俺が一緒に行ってやる。奴の強さが桁外れなのはよく分かったはずだ。貴様でもこの俺でもまともに太刀打ちできる相手ではない。だが俺と貴様が組めば倒せる可能性が少しはある。おめえ一体どういう風の吹き回しだ。勘違いするんじゃない。この俺が平和なんぞに目覚めたわけではない。貴様の息子などもどうでもいい。俺の狙っている世界征服には奴が邪魔なだけだ。貴様と組み、奴と奴の仲間二人とやらを片付けたら、もちろんその後は貴様をぶち倒して今度こそ世界をこの手にいただくつもりだ。そうはさせねえ。そうはさせねえけど、二人が組むってとこまではいい考えだ。その方法しかねえみてえだな。そういうことだ。我慢するんだな。俺様だって貴様と組むなんてヘドが出そうだぜ。ブルマ、ドラゴンレーダー貸してくれ。はい。おめえ、筋斗雲の速さについてこれるか。ふざけるな。俺様のは貴様のような情けない武空術とはちと違うんだ。